はい、皆さんこんにちは。こんにちは。始まりました、はい、E9 楽屋トーク、今回はですね、はい、8月の、はい、E9 社団 E9 京都での公演のご紹介を、うん、そうですね、させていただきたいなというふうに思うんですけども、はい、実はですね、はい、来年の1月に、はい、ここで上演がある、上演していただける田中泯さん、うん、はい、なんと、はい、この間フラッと来ていただきまして、はい、中出来上がった E9 の中も、はい、ご覧いただいてですね、はい、素敵なメッセージもいただきました、はい、こんにちは、田中泯です。さっきから劇場の中をずっと拝見しまして、かなり興奮状態です。早く踊りたい気がしております。来年の1月、ここに来て、踊るんですが、本当楽しみです。皆さんもどうぞお出かけください。それと、シアターになっていない、ぜひ、会場を見に、あるいは、他社もご覧になり、お出かけいただけたら素敵だと思います。ミンさん、もうねずっとこのプロジェクト応援していただいてて、そうです、ね、クラウドファンディングの時もね、応援のメッセージを山梨の自宅から映像を送っていただいたりしていました、はい、それからミンさんのご紹介で、うん、ご寄付いただける企業、はい、もご紹介いただいて、はい、近代源兵衛さん、はい、はい、京都の老舗の お店なんですけども、うん、もいただいたりと、はい、本当に大きな協力をいただいて、そうですね、まあ、この劇場を建てるっていうこと自体だけじゃなくて、はい、まあ、それ自身が一つのムーブメント、はい、だというふうにおっしゃっていただいて、はい、応援していただいた田中泯さんが、はい、フラッと来ていただいて、うん、まあ、本当にかっこいい人やなとなんか渦政で映画の撮影があったそうなんですけども、うん、時間を見つけて来ていただいた、はい、本当にありがたいなというふうに思いました。そ、ね、うん、そんなわけで、はい、早速公演の紹介を、はい、させていただきたいというふうに思うんですけども、8月、まず8月2日3日、はい、重山明、はい、劇団かかし座、はい、正解は、正解はっていうタイトルですね、はい、はい、これ明さん一人芝居、基本的にこれは明さんの一人芝居なんですけれども、うん、はい、かかし座さんの俳優さんも、はい、お出になるので、なるほど、影絵と明さんのお芝居のセッションっていう、うん、なるほど、で SF タッチの、まあ、喜劇ということになりまして、はい、で、まあ、子供から大人の方まで楽しんでいただける、本当におそらくこう間口の広い、うん、お芝居を今新作公演として今、はい、絶賛制作中、まあ、今日も放送されている時には上演が始まってるのかなということだと思うんですけど、そうですね、はい、はい、加瀬さん今ちょっと話していましたけども、影絵、はい、をでこう表現をする、はい、劇団ということで、はい、明さん、とかかし座さんの生の影による舞台と、そうですね、生の舞台ということで、ね、現代劇、現代劇、狂言ではございません、はい、で、まあ、館長の現代劇をぜひ皆様にというようなことでございます、はいはい、館長久しぶり現代劇ですかね、多分そうですね、うん、はい、明さん狂言師でもありながら現代劇もずっと若い頃からやられていて、はい、そうですね、はい、でも久しぶりのそうですね、現代劇ということで楽しみですね、はい、はい、ちなみにこれ東京公演、ザ・高円寺2でも8月27日に上演されると、はい、いうことになっております、はい、はい、続きまして、うん、これは8月の9日から12日、うん、はい、劇団のものの、うん、特別公演、そうですね、はい、こうあります、なめなめコントですね、新作になります、はい、これどんなんでしょうね、まあ、ものはまあ私たちの大先輩ですけども、はい、まあ会話劇であり、まあ、喜劇の中でいろいろとこう人間の引きこもごもが繊細に描かれている作品を、うん、はい、ずっと長く続けておられますけども、うん、今回は土田英夫さん脚本演出もちろんされるんですけども、はい、脚本の提供があとなんとお三方おられて、はい、はい、
前川さん、横山さん、平塚さん、はい、今をときめく本当ですね、若手あるいは中堅の劇作家の方々も脚本を提供されて、はい、そしてものの俳優さんたちが演じると、うん、はい、いうようなことですね。はい、はい、まず最初、須田秀夫さん、よろしくお願いいたします。はい、皆さんどうもありがとうございます。モノという劇団をやっております須田秀夫と言います。モノは30年前に京都で旗揚げをして、今も京都で活動しております。先日本公演が終わったところなんですけれども、10年ぶりに京都でやりました。今ずっと話があったと思いますけど、京都ってやっぱりやる場所がどんどん少なくなってきて、で僕も割と古株なんで、それのことずっと気に病んでたんですね。で、まあ、この3年前からこのいろんな噂を聞いて、まあ、本来なら自分たちが主体的にやらなきゃいけないことを皆さんがやってくださってて、で皆さん の、まあ、その作った土台の上にこうやって乗らせていただくことを本当に申し訳ない気持ちもあります。でと同時に、まあ、これ関係者以外でも多分割と最初の段階でね、発表させていただきますから、劇場っていうのはやっぱりソフトが面白くないと多分活性化しませんから、あ、面白い劇場ができたなと思っていただけるような演目にするよう、まあ、頑張ってやりたいと思いますので、よろしくお願いいたします。モノは劇団結成なんと30周年とすごいですよね。いうようになります。もうだから僕ももう出会ってから20代の時に京都、それこそ当時の無門館にでモノを見たりとかしてて、その頃にいや今若い面白い劇団で作家がいてもういるねみたいに紹介されたのが若き日の辻田秀夫さんでした。もうその時のことを鮮明に覚えてますけども、私もそれ以来東京の、文学座という劇団に入った時に、須田さんに何本も本書いていただいたり、ある本提供していただいたり、して一緒に旅公演とか行ったりもした思いがあるんですけども、もう本当に息長く、なおかつ京都を拠点に、活動を続けていらっしゃるということでは、まあもうもはやちょっとあんまりこうものは昔から僕としてはずっと若い劇団ってイメージがあるんですけどももうなんかレジェンドみたいな感じになりつつありますね。ね、はい、まあそのものが、今度は今度はコント、ということで、すごい楽しみです。はい、なんとモノ、新メンバーがすごいですね。ね、最近女優陣がね、30周年にして劇団がさらに拡大する、すごいですね。すごいことです。なんか本当に劇団の鏡のような本当に、存在ですけども、はい、そのモノの特別公演は、東京公演が8月の1日から4日まで、三鷹市芸術文化センター星野ホールでもやられるということで、はい、それに続いて、イナインでは8月の9日から12日と、はい、いうことになります。もうぜひこれも楽しみにしててください。はい、はい、そして引き続き今度はですね、はい、8月15日から、18日まで、です。サファリピーによる怪人二重面相、うん、ね、これですね。怪人二重面相って江戸川乱歩ですよね。ですね、はい原作江戸川乱歩怪人二重面相なんですけども、はいはい、あれたくさん話ある、どうなるんですかね。これは楽しみですね。はい、まあ、山口あかねさん率いるサファリ P、はい、まあ、私と同世代 の、うん、方で、はい、もう今今年は海外公演も実現されてです、ね、もう地目を集めている劇団、ね、と言っていいと思うんですけども、はいはい、サファリ P というカンパニーを主催しております山口あかねと申します。カンパニーでは劇作と演出を担当しておりまして、サファリピーというのが、まあ、京都を拠点に俳優のほかに舞踏家とかブレイクダンサーとかさまざまな身体性を持ったメンバーが集まって、もともとある既存の物語を下敷きに、まあ、身体性という角度から新たな解釈で舞台化するということを、まあ、まだ旗揚げして3年なんですけれどもしております。で今回はシアターイナインさんで上演させていただくのは江戸川乱歩の怪人二重面相になります。ぜひご期待いただいて、この、劇場が盛り上がるような演目になるようにと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。
サファリピーさんこれまでもすごくこう難しいテキストを扱ったりとか、うん、非常に実験的な、はい、先鋭的な表現を、はい、高く評価されている、はい、劇団ということになると思うんですけども、はい、もうこの怪人二重面相というすごくね、はい、こうポピュラーポピュラーななんか全然イメージがこうちょっとなかなか今、まあ、どんな風になるかこう今わからないんですけども、うんうん、まあ、余計に面白そうですね。余計に面白そうですね。ねえ、だからそれは普通のじゃないんでしょうね。ないでしょうね普通にあったらね、うん、なんか昔の なんちゃらドラマみたいになってしまうんで、これどうするのか、どうなるのかという、はい、ところで非常に楽しみですね。ですね。多分おそらく子どもの方にも楽しんでいただけるっていうようなことにもなってるんじゃないかと思います、ね、なってるんでしょうね。一応こう事前の案内によると、かの明智小五郎と、うん、それから怪人二重面相、うん、登場することになってるので、うん、なんかどうすんねんみたいなぐらいの、ちょっと楽しみ感、ワクワク感がしますね。これぜひ見ていただきたいの怪獣二重面相、うん、サファリ P によるものです、うん、ね、チラシもちょっと面白いんですけども、うん、今回サファリ P 第6回公演ということになるんですが、うん、これもなんと、うん、京都以外へ、うん、東京、うん、我々提携しております劇場、うん、駒場アゴラ劇場で8月1日から4日までも上演しております、はい、それに引き続き京都でも公演があると、はい、まあ、京都を拠点にしているカンパニーということで、うん、はい、今や国内外で活躍することになってきてますけども、ね、うん、その新作、怪人二重面相、うん、8月15日から18日、はい、これも非常に楽しみですね、はい、はい、そんなわけで8月の公演、まあ、最初1本目、阿郷さんによる、はい、触覚の宮殿、はい、がありまして、はい、引き続き今の3本の公演が、はい、やられるということになります、はい、ぜひ、こちらも皆さん、見に来ていただければなと、はい、思います。これあれですね、もうちょっと始まってきてますけども、うちの会員になってもらえると、はい、そうです、私たち、はい、年間のパスポート券、はい、E9 サポーターズクラブ会員っていうのを、はい、今募集しておりまして、はい、絶賛募集中、絶賛募集中、はい、会費は3万円と少々お願い張りますけれども、はい、この会員に入っていただけますと、先ほど申し上げたいろんな魅力的な公演が8月から3月の末まで、はい、およそ30本、はい、全てご覧いただけるという、すごいですね、うん、自分たちやってもすごいなと思いますけども、うん、年間パス、年間パス、事実上、事実上の、はい、はい、これだから、まあ、そういう意味では非常にお得な会員制度でもあるんですけども、うん、入っていただけると、見ていただけると、はい、でさっき言ったらもう例えばサワリ P、うん、サワリ P さんの公演、これアゴラ劇場でもやりますから、そうそう、うちで入っていただくとこのアゴラ劇場にも、あ、会員やでっていけるわけですね。いけますね、はい、連携劇場が、4地域にございまして、はい、駒場アゴラ劇場、はい、それから2あけぼの座、はい、四天王寺スクエア、テアトロドベルビル、はい、まあ、三重の3つの劇場ですね、はい、で愛媛県のシアターネコ、はい、で沖縄のアトリエメカルベースと、はい、まあ、こういう4地域の劇場の、うん、年間プログラムが、まあ、全て見ていただけるというようなことなの で, です、ね、まあ、日本中旅していただきながら小劇場の作品をお楽しみいただきたいというふうに思います、はい、東京から沖縄まで、そう、ね、これからちょっと同じような会員制度を取るところも増やしていきたいですね、うん、そうですね、はい、声掛けしていきたいなというふうに思っています、うん、でそういうチケット、まあ、年間のパスもあるんですけども、公演ごとのチケットも販売しております、はいはい、公演のチケットは、基本的には私たちが用意してます劇場ホームページにそれぞれの公演の、はい、情報を載せている掲載ページがございます。あります。そのページにアクセスしていただくと、公演のチケットが私たちのホームページでご購入いただけるという、はい、まあ、チケット購入サービスが、はい、なんと私たちのホームページにございますので、ぜひそれでご予約あるいはご購入をください。阿郷さん、はい、チケット購入できるんですけど、はい、これ独自のチケット販売システム、そうなんです、構築しました。独自なんです。これ独自なんですよ。何々さんとかどこそこさんとかってこうチケットね、ネットで販売するのに、うん、そう業者に頼んで、はい、手数料払ってやりますよね。はい、使ってます。まあ今はもうネットで買うのが普通になってきてますけども、うん、これね、なんとシアター E9独自でチケット販売システム、カード決済機能付き。すごいですね。すごいですね。どうしたみたいな。俺やってるんですよ僕ら。
ぜひこれご利用いただければなと、はい、めっちゃ便利です。便利はもう普通に便利なんですけども、うん、これうちで買っていただけると、劇場にもプラス、うん、劇団にもプラス、劇団の人はうちのチケットシステムを使って販売すると手数料いらないでネット販売できると、はい、もうなんか得ばっかりですね。一番得するのはお客さんなので、ぜひ、このシステムを使って、チケット購入していただければなというふうに思います、はいはい、そんなわけで、今回は、8月の公演のご紹介ということをさせていただきました、はい、ミンさんも応援していただいて、うん、この間オープニング以降もいろんな方が、はい、劇場を訪ねてきていただいて、はい、見ていただいて、はい、あ、よかったね、応援するわって言っていただけるんですけども、うん、これからそういう人たち、来た時の、映像やメッセージなんかも、紹介もさせていただければなというふうに思っております、はい、そんなわけで、はい、今回は、この辺でということで、はい、お決まりですけども、面白かったなと、よかったなと思っていただいた方は、グッドボタン続けて来週も見たいな、あ、前のも見てみたいな、そういう人は、チャンネル登録、ぜひぜひよろしくお願いいたします、はい、では、また来週、さよなら、さよなら。